どうも、です。ということで、ですね、質問いただきましたので、動画にしていきたいなと思います。ちょっとすいませんね。ちょっと遅れてしまいまして大変申し訳ございません。はい。で、ですね、現在川崎線でこのような練習しておりますと。日数はなかなか書き込めませんので、チャートを見て数えております。で、本日14日までで、川崎線を売りで持っています。本日、陽線で5日線を踏んだのですが、100日線に弾かれたので下がると思い、100日線を頼りにまだ売りです。この判断いかがですかと答えてくださいということで、ですね、これももらったんですが、これなんか練習してる、でも、売りで持ってるってことは、練習でトレードしてるみたいな感じなんですかね、多分。そんな感じがしますね。で、買いで60日の上、打診で、これで打診で買ったと。で、追撃で買いました。200株。で、買い鉄板なので買いました。60の上、逆張りで300株行きました。高値なので売りましたみたいな。っていう感じでうまくいってる。これはいいんじゃないいいと思いますね。で、いいと思うってか、この辺で売っていいような気がしますけどね。まあいいか。まあいいんですけど。まあね、いいんじゃないかなと思いますね。もう一日ぐらいね、この次の日まで待ってもよかったかなって気がしますね。こう1、2、3、まだ3日ですからね。うん、4、5、6、この辺まで持ってもいいんじゃないかなっていう気はしますけど、いいかなと。で、横ばいできれば逆ばいで売りを少し仕込んでおく。仕込んでおく方がいいっていうコメントですかね、多分ね。コメントかなっていう。で、売りを入れる決定打200株、追撃で500株入れて、60の下なので売り目線。60の下なので、この辺が下に入ってるから売り目線だってことですかね。これは踏んでるので、踏んでるんですよ。うん。これと同じですね。踏んでるみたいな。売り目線なんですけど、一応これは踏んでるっていう扱いの方がいいですね。で、打診売りを入れて、決定打が出て、500株追加して、含み益になってるっていうと、もしこれが打診売りで200株だったら、これも完璧ですね。うん。これはいいですよね。これはいいと思いますね。で、60割ってから激しい戦いがあった。そして100日割った。落ちていくと思うという感じですね。で、えーっで、この日だという感じですね。はいはいはい。で、ですね。そうだな。待って、コメントが。日数は書き込めませんので、チャート見て数えてる。数え、もっとちゃんと数えた方がいいかなって気がしますね。60日目ここなんですよね、ここ。だから、もしこの横ばい、できれば逆ばいで売りを仕込んどくっていうのが、ここでコメントが入ってる、もしくはこのエリアでコメントが入ってる、なんかこのエリアでコメントが入ってるんだったら、この日ですよね、コメント入れるのは。この日に入れないとまずいですよね。ちょっと、やりますか。この日にコメントを入れないとなんですよね。のはず。この日じゃないとまずいはずなんですよ。で、この日は、えっとね、この日がちょうど、こう、60のはずなんですよ。これ60のはずで、そっから61、2、3、4、5、65とか、65、これ66か。これ66、61、2、3、4、5、65か。65だった。65とかのはずなので、だから、これですよね。これが重要ですよね。で、これがあると、ここの200株は入るので、だから、コメントを入れるなら、売りを入れる決定だ。決定だ。決定打なんですけど、60。60のコメント欲しいですよね。60コメントが欲しい。あとは、この500株追撃は、これね、200、300株でいいんじゃないかなって思いますけどね。5は入れなくても。別にね、入れるなら、ここですよね。ここで、300株じゃなくて、これ500株。入れなくてもいいと思うんですけど、踏んでるんで。ちょっと戻すこととかも考えると。でも、陽線だから5ぐらいで入れてもいいかなって感じはしますね。はいはいはい。で、えーっ
売り目線で、打診売りで、って感じですね。まず、ですね、これが、ここか。1、2、3、4、5、6、7。これが7ですよね。これが7入ってて、で、これが7入ってるはずなんで、これが7でしょ。これが7だから、この日は切るのところですよね。これは切るところ。まあ、どこかで入れたやつは切らないとですね、7のどっか。まあ、ここかな。この辺で入れた7は、この辺で一回切った方がいいですよね。500株、打診売りがこれ2、多分2だとすると、赤にするか。2で3で、これ5でしょ。で、めっちゃうまくいきましたみたいな感じですよね、多分ね。で、235でこの辺はうまくいってて、で、下落してみたいな。で、ここはね、まだいいと思うんですよね。で、日数的にはね、これ切らないとでしょ、多分。切らないとじゃないこれ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14。ここで14でしょ。ここ14。15、16ですからね。これが。これ16だから、これも切らないとですよね。16だから。うん。という判断になりますが、いかがでしょうか。いかがでしょうかね。いや、16が17ぐらいは、そろそろやばいよねっていう目線になるはずなんですけどね。だから、手締まってるのが理想。理想っていうか、手締まってないとまずいですよね。これ77で重なってるし、16だし。まあ、この辺はいいんですけどね。この辺はいいし、この辺でやって、仕込んだやつは多分、めっちゃ利益のはずなんですよね。うん。で、特に重要なのはこの200株ですね。これがね、あると、全然違うんですよね。うん。この200株、この辺で空売りにもう一回ね、仕込み直すみたいなことがね、まあ、できたりもするんですよ。で、多分この200株含み益あるからこの打診売りができたっていう。まあ、打診売りここでもいいと思いますけど、ここで235でもいいかなって感じはしますけど、235でもいいかなって感じはしますけど、これはもうなんか上手ですよね。うん。上手で、なんか問題は特にないっていう感じはしますけど、まあでもね、16日目だから、そうだな、16日、そうだな、16日目ですよね。これは、やっぱり一回切らないとですね。まあ、1日、この辺は、そうだな、やっぱ切らないとですね。うん。という感じはしますね。で、そんな感じでいいんじゃないでしょうかね。はいはいはい。どうでしょうか。どうでしょうか。ちょっと、えっと、切るか。えー、という感じですね。まあ、判断はいや、判断はね、仰がないでほしいんですけどなかなかあんまり判断を仰いでもらうのは困るんですけど、まあ、だけどチャートを見て、あ、そう、ライブでやってる練習があるじゃないですか。あれですよ、あれ。めちゃめちゃ完璧ですからね、あれ。本当にね、ライブでやってる練習、マジで完璧だなと思いますもんね。もうね、なんていうの、言うことなしみたいな感じなんですよ。まあ、買いも言うことなしだし、もう空売りも言うことなしだし、みたいな。できるところはここになるでしょう、必然的にね。多分、上がってた気がしますけどね、川崎線、この後、ちょっとだけね、1週間ぐらい上がってる気がするんですけど、うん、まあ、上がってないにしても、ただ横ばって結局上がるみたいなね、感じだと思われますけどね。うん。この辺ではやっぱ切らないとまずいって。まあ、100は割ったけどって感じですよね。うん、割った後は、また前の高値まで行って下がるっていうのが大体セオリーのはずなんですよ。セオリーじゃないですか、多分。で、一番重要なのはやっぱこの辺ですね。この辺の60、この60がね、めちゃめちゃ重要なんですよね。これがあるだけで、売り目線になるんですよ。だから、とりあえず売り目線ということを考えて、おくと、こういうのが準備できるんですね。もうこの時点で結構やばいですけど、まあこれもやばいんですけど、これもこけてるんでやばいんですけど、ここもこけてるし、これはもう絶対いりますよね。うん。で、まあ結果的に下がっちゃったんで、陽線とか出てくれるとね、3とか入れやすかったんですけど、まあそうはいかず。まあ、これの5はね、入れすぎな気がしますけどね。まあ3ぐらいでいいんじゃないかなと思います。まあ、でもいいんじゃないかなと思いますね。ここはもうなんか練習通りって感じですね。うん。という
いう感じですかね。まあなんかいきなりぶっつけ本番よりも、ある程度練習してからの方がいい気がしますけど、という感じです。はい。ということでそんな感じでしょうかね。はい。ということで、とりあえず、撮りました。ライブのやつ、あと書き込みですね、書き込み。日数書き込み、日数カウント、さっきのやったやつなんですけど、あれね、やった方がいいですよ。うん。あれやると全然変わりますからね。すごい上手になるんですよね、あれね。という感じでございます。ということで、ぜひ、ライブのやつをですね、そのままやってみていただければいいかなと思います。では、バイバイ。